はい、皆さんこんにちは、ドトコムのところです。マウントユーシャの珍道中パート133になります。ですね、前回までの収録で、グラスルーガラミーの影響で、スクロールされないというバグがあったんですけど、あれ治りました。とりあえずですね、なのでまあグラスムーンにクリアした後と、あとは何だっけ、ドラゴニアの宿泊イベントですね、そちらを消化した状態になっています。それでなんですけど、原因ですね、編集中にとある事実に気づいて、もしかしたらこれじゃないのっていうのが一つあったんですね。それがですね、グラスムーンクリア直後に空間転移を使って魔王城に行ってたんですね。それが原因なんじゃないかなって気がするんですね。まあ実際裏でやったんですけれども、空間転移を使わずに一旦グラスムーンを出た後だと、スクロールは解除す、ちゃんとスクロールできるようになってましたので、なので、まあ一応治ったことは治ったんですけれども、こっちの操作のミスではないんですけれども、判断ミスのせいですね。なので、とりあえず、グラスムーンクリアした時点で、レッシアがマグマバーストと、あとなんだっけ、スターゲイザーですね。それを覚えてる状態で、あと、フレイが、ディザイクション EX。を習得している状態で、今回ここから始めていきたいと思います。では、今回はクリスタルパレスですね、そこから行きましょう。まあ基本的なところはある程度探索したので、じゃあ順番に見てみますか。この人話したっけ、これは話したよね。あ、ちゃんとスクロールになってるね。あ、なんてことしてかしたんだろう俺は。そういえば前も言ってたんだけど、王室に盗賊が入ってね、新世紀型超未来プロペラが奪われたんだ。新世紀未来っぽい、もしくは福音エヴァンゲリオン。黙れ。なんでも魔力で素敵に空を飛んだり、素敵な魔力で水中に潜ったりできる素敵なものらしいな。3回も素敵って言わしめるとは、これは素敵の三重奏、きっとよっぽど素敵なプロペラなのね。しかし一体どこに行っちゃったのかしら、そのプロペラ。誰かの頭の上だったりしな。ああ、ご冗談を。頭にプロペラつけて平然としていない爆がいるわけがないでありましょうに。あんた何なの？もう何も言えん。ここら辺は全部同じか。無冠族とかそういうお家はない。そういうわけでもないか。てか、こういうの二番族って言わないと思うけどね。はい、じゃあ、違う。ちょっと待って、耳栓とかってもらったんだっけ？あ、もらってたか。こっち、まあいいや、こっちら辺多分何もないか。あ、そういえば、前私がこのキー触った腕が吸い込まれる感じがしたのよね。そういえばそうだったな。まあ、ティアのやつはなんか弾かれてたが。案外、美味しそうな女の子を食べる魔性の火だったりするんじゃないですか？そりゃあ、一大事燃やせ燃やせ！勝手な思い込みで自然破壊するの反対。じゃあどうします？硫酸でもかけて反応見てみるとか。あんまり変わらなくない？なんで硫酸？硫酸って言ったら硫酸の雨漏り。え、まさかヤパーナの関係するのか。さかねー。めんどくせえからいいや。アドバンスにしよう。つまんでいったし。はい、じゃあ、行きましょう。次。スライムってもっと愛嬌があるものだと思っていたのに、なんだあのドロドロしたものが。違うぞ、少年。むしろそれが本来のスライムで、あの愛嬌のあるスライムはキャラクターデザインの奇跡なのよ。原画の時点ではまだドロドロな構想だったらしいですしね。まあ、スライムがあんなドロドロだとダメな大人たちに妙な妄想を引き起こしかねないですからね。でも彼らはその妄想の対象を回復するスライムに言い出してるぞ。シミでウィンのスライムとか格好の妄想材料みたいですね。何の話ですか？子供は知らなくてもいいことさ。
むしろ大人も知らなくていいと思うけど。全部ドラクエの話だな。ああ、部屋に閉じこもった状態で見つからないってないかな。そんな奴が愛を求めてどうなる。パソコンさえある。それは愛じゃない。ただの逃避家なんかだ。起動スイッチがそんなところに。またお前が変なこと言うから。だからってパソコンかあのパソコンに飛ぶのは飛躍しすぎですから。あとどうでもいいんだけど、高校時代に部屋の物質ロッカーかあの漫画全巻盗み上がったやつ今すぐ返しなさい。だからって今言うな。なんなんだよ、あの。てか、命のセリフが一番いらない、今の。はい、LINE ファイスを。怪しい奴が来ないか見張っています。そこの木にその紙についているドリル、紙についているドリルは一体なんだ。髪型だって言ってんでしょうが、ですが、ん?髪型だって言ってんでしょうが、ですが、やな、アンチャーさんみたいの。あんなに可愛らしい、あんなに可愛らしい子はきっとこれからのゲームやられることはないんだろうな。なんだその遠いね。ていうか猫股の方がどう考えても可愛いだろう。何をしちゃってるこの人はドッペルゲンガー食らわすぞ。この悩みの主義者が猫は食らわすぞ。なんでヒロイン的立場の悪魔子じゃないですか。ないない、あれはない。あれを選ぶぐらいだったらペンギンごとき選びますよ、僕は。パーレさんに境遇似てるのにこれ以上暗感買いそうな発言はやめた方が。何この状況。男というものはあまり喋るものではない。両の目で静かに結果だけを見ていればよいのだ。女の子には譲れない一線があるのさ。あ、男の子。譲れない一線38度線のことで、やめなさい。違うよ。アーチャーさんってそうなんだっけ？よく見てないからわかんないけど。猫股も出るのか知らない。ヒロイン的立場の悪魔子ってあれですよね、ペンギンもどき。男というものはあまり喋るものではない。両の目で静かに結果だけを見ていればよいのだ。あ、なんか人がいた。なんか珍相談に苦しんで逃げてきた王様が帰ってきたんだ。珍相談、今この前までこの城を占領して、占拠してた魔物たちだよ。何をやってたんだ、あいつらは。横断歩道で困ってる老人を助けた闇に濡れた子猫を拾ってやったりとか、そんなんじゃないの、所詮弟子の部下だし。所詮って言うんだ、しかもそれはむしろ不良のイメージじゃないか。ちょっと拗ねてるところとか、まんま弟子じゃん、不良。魔王を弟子と一緒にするな。間違えた魔王を不良と一緒にするな。間違えた？お前らあんまり弟子言うから、弟子言うなよ。なんか久々に聞きましたね。何が言いたいんですか、あんたらは。ここはもういないもんね。特になかった。この城も人が少なくなったのも昔はもっと賑わっていたものじゃったが、この方できますね。単に面倒でキャラクターが少ないのに合理的な理由を付加してまっとうに見せるテクニックです。またご都合主義か。今日も城下町には異常がないのであります。つまらないのであります。つまらないっていいじゃないの、平和で。しかし兵士として働く感やたまには刺激が欲しいものでありまして。梅干しとか、なんで梅干しなんだよ。むしろこういう。グヘアー、どっかともなくスパークがひどい刺激だ。でもなんで屋内なのに雷に魔法が打てるの。魔族の人間は人間みたく自然の力を借りるとかそんなんで話すんじゃなくて自分の魔力をバヒョンと打ち出すものなんだ。いや、思いもよらぬ RPG っぽい会話。バヒョンって。え、マジそこ変わってる気がしないけど。